材料力学の有名な問題の利用ですね、針の有名な問題の答えを利用して、ちょっと複雑な針の問題を解いていくっていう問題ですねを、解いていきたいと思います。でもう一問例題ですね。こんなやつ、はい、まあ、こういう問題ですね。片持ち針がありますよと。で、曲げ合成はもういつものごとく EI にしようと思います。で、長さが L ですよと。で、この片持ち針の端っこですね、自由端の側が単純針 AB ですねの中点と接続されていますと。まあ、片持ち針をですね、単純針でですね支えてあげるという構造です。で、単純針の方も長さが L で曲げ合成は EI としましょう。で、まあ、支点を AB として中点 C にします。だから片持ち針は DC 間にあり、単純針は AB 間にあり、 AB 間の真ん中に C 点が来てますよっていう問題ですね。で、この構造のですね、点 C におけ、あ、で、この点 C にですね、荷重 P が加わっていますよとね、いう形になってます。で、この時の点 C におけるたわみデルタ C はいくらになりますかっていう問題をですね、今から解いてみたいと思います。で、有名な問題、何使おうかなってことなんですけど、まあ、片持ち針の問題とあと単純針の問題それぞれ使えそうだなっていうことで一旦復習をしましょう。はい、今我々が覚えている、有名な針の問題はですね、一つが片持ち針ですよと。で、もう一つが、単純針ですよと、まあ、こういう問題でしたね。で、こちらの問題の答えは、まあ、長さが L で、曲げ合成が EI だとすると 3EI 分の PL3 乗になるんでした。暗記ですね。で、こちらの方は48EI 分の PL3 乗になるんでしたね。で、これどうやって使おうかなって、この問題とどうやって合わせようかなってことなんですけれども、この片持ち針ですね、単純針で支えられてるわけだから支える力が働いてるはずですね。で、その支える力っていうのは単純針を押し下げる力にもなってるはずです。まあ、これ作用反作用の法則ですね。それをですね、この問題に当てはめてやりましょう。はい、片持ち針は荷重 P で押されてるんだけど、単純針が押し返す R っていう力で、支えられています。で、この R っていう力は単純針の真ん中に働いているわけだから、こうなりますね。まあ、こういうふうになってます。はい、でね、こういう黒板を押すと押した力と同じ力で押し返されますよっていう、これ作用反作用の法則っていうんですけど、この問題のね、この R っていうのも作用反作用の法則が成り立っていますよっていうね、のを確認しておきましょう。で、今求めたいのは C 点に生じているたわみなんですね。で、これはこっちの図で書いても下側の図で書いてやってもデルタ C は一緒、共通の値になるはずです。デルタ C は公式使ってやりましょう。こちらの方はさっきの公式のね、 3i 分の PL3 乗の P の部分が P-R に変わるだけですから、はい、3EI 分の P-R かける L3 乗となりますね。で、一方下の方のね、単純針でも同じように
公式を当てはめてやりましょう。はい、48EI 分の RL3 乗ですね。 P が R に置き換わっただけです。で今この R っていうのは我々が勝手に置いてやった反力であって、まあ、なんだ未知数なんですよね。なので3EI 分の P-RL3 乗っていうのも 48EI 分の RL3 乗っていうのも両方とも未知数を含んだ状態なので答えっていうふうに使えないんですね。じゃあどうしましょうかっていうことで、まあ、この2つの式一緒だっていうんですから R がいくらか P で表せそうですね。式を整理してやります。まあ右辺を左辺にして、左辺に持ってきて、でこの左辺にあったのこの R の部分を右辺に移行して、つまり足してやって左に移して、で P は右に持っていきましょうか。そうすると48分の1足す3分の1ですね。はい、でこの式、イコールで結ばれてたところですね、左側に未知数を集めてやって右側に、基地の値を固めてやったら、でまあ、式計算してやると48分の 17R イコール3分の 1P と、まあ、こういうふうに、ね、式が変形できます。それと R は、17分の3分の48ですから16かな、で17分の 16P とこういうふうにまとまりました。でまあ、これ見てやるとですね、一応ここでちょっと立ち止まって思ってこれ見てやると、まあ、この単純針ですね、P を全部支えてるわけじゃないですよと、この単純針で P のうちの17分の16をこの単純針が支えてますよと。ということは17分の1しか君は持ってないのか。結構だいぶ単純針が支えてることになるんですね。まあでも形からしたらなんかそういう感じもするか。はい、じゃああとはですねデルタ C を求めるだけですね。こいつを、まあ、このデルタ C イコールの式に代入してやったり、まあ、どっちに代入してもいいです。あの左側に代入しても、まあ、17分の1が出てくるのかな、がここの部分になって、で3分の1かけるから 51EI 分のPL3 乗になるし、で、まあ、これを右側に入れてやっても、17×48 分の16なんだけど48分の16が3分の1になって、まあ、51分の、1になるわけだから、これはどっちで、どちらをに代入してやっても、まあ、同じ答えになるわけですね。で、まあ、それは当然なわけです。で、まあ、計算してやりましょう。はい、51I 分の PL3 乗というふうになって、まあ、問題を、ね、解いてやることができました。まあ、こんな感じでですね、片持ち針とあとそれから単純針の、まあ、有名な問題の答えを覚えておけば、まあ、この問題をですね、しっかり解こうとするなんか、外力図から外力分布から求めて、で先断力図書いて曲げモーメント図書いて、でたわみ角分布図を積分してやって、たわみ分布図を出して、でデルタ C いくらかなって求めるみたいなことをやるとですね、まあ時間かかりますね。でしかも複雑だし構造が2種類ぐらいあって複雑なので時間かかりそうなんですが、まあ、それが有名な問題の答え使ってやれば、まあトントントンと、ね、ほとんど工程を踏まずに答えまでたどり着くことができますよということで、あ、やっぱり便利ですねっていうふうにね、分かったかと思います。まあ、こんな問題もね、面白い問題なんで、まあ、ぜひね自力で解けるか自分で試してみてください。